マルコによる福音書13章32節から終わりまででございます。ただしその日その時がいつであるかは誰も知りません。天の御使いたちも子も知りません。ただ父だけが知っておられます。気をつけなさい。目を覚まし注意していなさい。その定めの時がいつだかあなた方は知らないからです。それはちょうど旅に立つ人が出かけにしゅうべたちにはそれぞれを仕事を割り当てて責任を持たせ、門番には目を覚ましているように言いつけるようなものです。だから目を覚ましていなさい。家の主人がいつ帰ってくるか、夕方か夜中か、鶏の鳴く頃か明け方かわからないからです。主人が不意に帰ってきた時、眠っているのを見られないようにしなさい。私があなた方に話していることはすべての人に言っているのです。目を覚ましていなさい。アーメン。今日は目を覚ましていなさいと言っていう言葉から与えた恵みをいただこうとしております。この世にいらっしゃったイエス・キリスト、いわばクリスマスはたくさんの方々が祝い喜んでおりますけれども、本当に大切なのは再びいらっしゃるイエスのことを私たちはもっと真剣に考え喜ぶべきではないかなと思っております。私たちキリスチャンの真の希望というのは再びいらっしゃるイエス様と出会い、その神様が用意されたところで永遠に生きるという恵みが私たちには残っております。教会に通い初めてクリスマス意味を分かった時に本当に私は衝撃でしょうか。これが本当のクリスマスの意味だったかを覚えたことを今も覚えております。今までのクリスマスって騒いだり、遊んだり、そういうしたものかなと思ったんですけども、本当に神が人となられて、その神ご自身が私たちを愛してくれる、そういう目的のためにいらっしゃったことを教会に来て初めて聞いた時に、今もその衝撃は今も覚えております。しかし教会の世界の中でそれだけではなく、このイエス様が再び世にいらっしゃる、我々を迎えにいらっしゃるというこの恵みがまだ残っている。一年間は私たちはそのイエスと共に永遠に生きるその約束が救われた一人一人には残っていることを、それが私たちの最高の希望でしょうか、最高の喜びでしょうか。私たちはそういう意味で信仰生活を励んでいくわけなんですね。
救われるだけではなく、その信仰を持ち続けることによってその約束の地に近づけ、やがていらっしゃる神と共に涙もない、死もない、嘆くこともない、苦しみもない、そういうような新しい地に、新しいこういうところで私たちは生きるということが神の約束でもあります。聖書を見ますと、我々が信じる神は言葉は軽くない。神の口から発するすべての言葉は必ず成就すると。今まで歴史の中でそのおっしゃった通りに歴史が動かされる、そういう神だろうと我々は知った以上に、その神様が約束されたその恵みの残っていることを我々が忘れてはなりません。今日はこの終わりの時代に人々が陥りやすい考え方のイエス様が注意してもらうために、もう一度それを覚えていただくために、今日与えられている御言葉の中では目を覚ましていなさいと3回も語られております。人間は弱いですね。感謝のことも皆さんは何日間感謝し続けることができるでしょうか。今日感謝のことが明日何か一言によって明日何か気に合わない行動によって我々はすぐ不平不満を言ってしまう、感謝を忘れてしまう。私もクリスチャンでありながら本当に感謝し続けることできたらいいな、本当それありがたさを忘れていってほしいな思いながら、そういうようなことできない自分自身に見て、ああやなと思うことがしばしばあります。ただ私はこういうように考えております。すべての人を神の目から見よう。それを言い換えれば、すべての人々をいかなる失敗、いかなる愚かさにあっても神はその人を期待しつつ憐れんで必ず変えられるという愛を注いでいる神の目から相手を見ますと、ちょっとしたことは乗り越えられるかなと私なりは思っております。信仰世界の中で私たちが陥りやすいものは眠ってしまう、忘れてしまう。だから教会は毎週その眠ってしまう、忘れてしまう、その感謝を忘れてしまった人たちが毎週日曜日に集まって1週間の自分の歩みを振り返る。あの時はどうだった、まだ神様申し訳ない、あの時もうちょっと温かくしてあげたらよかったのに、あの時はこんな言葉使わなかったらよかったのに、いろんな思いを我々は毎週それを神の前で悔い改め、自分自身を見つめ直し、これがクリスチャンたちの大きな特権でもあります。人間は言葉で感情でいろんな悪徳を体の中に詰め込むんですね。いろんな嫌なこと、いろんな
辛いこと、そういうことを人間はどんどん解決せずに持っていくことによって心には大きな病気がある。でも私たちはそういうようなことを主の前で罪を悔い改め、自分の愚かさを正す、間違った考え方を直す、主の御言葉によって自分自身が示される、御言葉によって自分自身が生かされる。御言葉は力がある。御言葉には喜びがある。御言葉には私たちを正しく導く神の言葉です。その言葉一つ一つが私たちの幸せのために、私たちの真のこの幸福のために与えられた御言葉ですね。確か私たちは日曜日にただ単にいらっしゃって座るだけではなく、自分自身を神様と正しい関係を作り直す、そのことが大切ではないかと思います。今日見事を見ますと、そのイエス・キリストが再びいらっしゃる時は誰も知らない。それは父ご自身の権限に置かれている。皆さんがもし1ヶ月後に神様が救われる人々を迎えにいらっしゃるんだったら、我々は緊張して、いや1週間だけでも頑張ろうと思うんですね。普段はどうですか？うちの子供も私もね、学生時代に試験があったら試験 2,3 日前から徹夜しながらもう勉強するんですね。その勉強は試験終わったら忘れちゃうんですよ。普段ね、勉強せずに試験だけを頑張ろうとしたら忘れちゃうんですね。それを配信とよく知ってると思いますよ。ボクシングに出る選手が試合前にだけ頑張れば勝つはずがないですね。それはもう実力がそこがもう弱いわけなんです。信仰者たちもそうなんです。神様いついらっしゃるか、今日いらっしゃるか、明日いらっしゃるか、いついらっしゃるか、我々は関係なく普段の信仰生活の中で私は生きなければならない。夫婦の関係もそうなんです。すぐ熱くなってすぐ冷めたら、これは良くないですね。これは長く温かく続けること、これは温かい人ですね。谷兄弟はどういう結婚生活を送るか私知りませんけれども、マリジさんに顔を見たら、ああ温かくしてくれるんだなと分かりますね。奥さん見れば分かるんですね、大体。佐藤美恵塾さんには旦那さんから温かくされてるかな顔見たら温かくされてると思います信仰生活もそうなんですね今日だけ頑張って一生懸命今日だけ何時間だけ頑張る、喧嘩しないでくださいね信仰生活は神様がいらっしゃる時、あるいは我々に与えられた肉体の修行が終わって召される時、私は信仰は常に忠実でなければなりません。これは大切なんです。信仰する中でも試練があります。嫌な時もあります。悲しい時もあります。
自分と人間関係の中で合わない時もあります。いろんな波があるんですね。その中にあっても我々は信仰を持ち続ける、これ大切じゃないですか。教会の中でもこれ信仰が波の方がいらっしゃいます。いい時は波が上がるんですね。もう明るくてハレルヤって言いながら、何かの時もう暗くなってる。先生が会いたくない、誰々집사님が見にくいと言いながらこれは信仰性がじゃないんですね。なぜ人を見るんですか。信仰は神を仰ぐことなんです。人間は必ず秩父を与えるかもしれません。でも我々の信じる神は秩父を与えない方であります。だから私たちは目を覚ましていなさい。どんな目を覚ますべきでしょうか。これは信仰の目なんです。神は絶対私たちを見捨てない。神は絶対私と共にいらっしゃる。人間を見るんじゃなくて、神ご自身を見て、いつも目覚まして神を見ることなんです。イエス様はその中で、これはある方が旅行に出て、自分たちの主家たちにその職務を任せたようなものであるとおっしゃいました。自分たちは世に偶然生まれてんじゃなくて、神の必然性でこの世に生まれ、神様のこう計画の中で我々は神が手を伸ばし、私たちを生きるものにしてくださり、我々に責務を与えたんです。仕事の責務、我々結婚、まだ生きる。昨日うちの子供がエミが立派なこと言いました。人間は仕事しないとダメだと。これはね、立派ですね。我々仕事する人です。仕事つらいと思えばどんな仕事でもつらくいい。でも人間は仕事する。神の仕事をする。生きるために我々は神様のためにどんな仕事でも感謝して生きることなんです。昨日私も感動を受けました。いやー、えらいこと言ってるなと思いました。今22歳ですよ。人間を仕事するために生きるんだと言って、びっくりしましたけども、そうなんですよ。神様から与えられた命も一生懸命に生きる。与えられたものに感謝して、それによって神の恵みを、神に栄光を表すということが目覚ましている信仰者の生き方なんですね。間違った信仰者たちは自分は何もせずにいいことばっかりお願いする方が結構いらっしゃいます。自分は何も目覚ましてない、何も神様の喜ばれ事もせずに、自分の信仰は感情的で、そのあまりにも激しい波の中にいるにもかかわらず、ただ神様に恵みだけをいただくことするのは、あれは信仰ではないんですね。あるいは空情礼拝であるかもしれません。我々はいらっしゃる、この再びいらっしゃる神を待ち望みながら、イエス様は今日3回目を覚ましてなさい。
その時がいつであろうか、それは関係なくて、目を覚まして生きなさい、歩きなさい。いついらっしゃっても大丈夫なように、私たちに与えられた仕事で最善を尽くし、神様に出会えるような備えをしなければなりません。愛する東部教会の皆様、皆様の信仰はどのような信仰ですか？人を見るたびに、人から何か言われたから、人から何か親切してもらえないから自分の信仰が左右される器ですか？そうじゃなくて、人は何を言おうとも私は神のみを見て、常に感謝と常に祈りを持って、常に神様に与えられているこの聖霊に満たされて、誠の神を仰ぎ見つつ、与えられた自分に与えられたいる環境、家族、自分のこの中にあるものを感謝して、そこに最善を尽くしていくか、これが終わりに生きるクリスチャンたちの生き方なんです。特別なものではありません。普段準備して備えていけば、何も特別なことはいらないかもしれません。普段自分の信仰が正しくないから、あるいは神様を待ち望めないから、我々は眠ってしまう。死んだ信仰のように生きているかもしれません。ぜひ目を覚ました信仰として生き生きと信仰として生きるべきではないでしょうか。でお祈りいたしましょう。天のお父様、感謝いたします。目を覚ましてなさいとイエス様は3回この御言葉から語っております。我々は本当に目を覚ましている信仰者でしょうか。イエス・キリストがいらっしゃることを待ち望んで、日々日々最善を尽くし、その主を出会う備えが日々できているかを御言葉を通して自分自身を導き直すことができるように主を導いてください。東部教会の一人一人がこの主をいつでも迎えられる備えができた信仰者として生きることができるように導いてください。感謝してイエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。